どんどん。潰れますね。あれ、やっていいんじゃないですか。おお、でかい。わあ、チューブイは一番海があるからいいですよね。チューブイ海がありますからね。チューブイは沖縄市海ないですからね。今回の釣りの人って多分この辺じゃないですか。サーファー使いるって言ったらここだけなんですだから、あ、マジですか。こんなとこに住まないなんてもったいねえ。めっちゃもったいない。多分